ちょっと今バイクのブンブン。どうかちゃん、バイクのブンブンさん。ってことでですね、本日はどこに行くかということですね。はい、ということで、ね、今日はですね、はい、見てください、このクリの ZRX のホイール、汚い、失礼、俺のタンク汚い。年間走行距離でいうと、僕らこのままのペースでいくとどんぐらいですか？6万はちょっとやばい。でもマジで冗談抜きで1万ぐらいは行くよね、多分。行くんじゃないのかな、ギリ行くか行かないかぐらい。このままのペースだったら、このままのペースで走り続けたらマジで年間1万行くんちゃうかぐらいの、そうですね、乗ってるんですよ普段僕ら。なのでこうバイクを酷使してるんですよね、僕らは普段から。そうですね、しかもクリに関してはさ、普段もよく使うじゃん。俺はあんまりツーリング以外では使わないんだけど、まあ、よく使うじゃん。だからやっぱりこう、普段の感謝の意味を込めてね、今日はクリと一緒にね、バイク2台ね、ZRX バリウスを洗車していきたいと思います。さあ、洗車場着きましたね。次セレーデブ、侵入します、侵入します。あスイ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 ブンブン飲まなきゃ嫌だっちゃ。1ブンブン、2ブンブン、3ブンブンからの尻尾。周りからこいつらやべえみたいな感じで見られましたね。ここでいいのかな。いや違うからね、そこ違うんだ、そこ車だから。キメ、その動きマジキメ。よし、じゃあまずちょっとチェーン洗浄からやっていきましょうかね。チェーンクリーナーね、これね、ワコーズくんのね、これね、超おすすめですね。あとワニ口ですね。これでチェーンだけちょっとやっちゃいましょう。で、その後に洗車すると。ワニ口くんでこう、シャコシャコしていくっていうことですね。よし、こし。あ、ぐしぐしぐし。あ、ぐしぐし。あたたつ。アスファルトやべえんだけど。で、まあ、ここの面が終わって、今見えてる部分が終わったら、こう押していくっていうね。もうこれ、で、そのままあそこにピットインするっていうね、俺の考えですね。ナンバープレートもすごいことなってるからね。マジで汚い。アマテラスみたいになってる、ね。マジで汚いでしょ、今、うん。俺の車両の汚さやばいんすよ、今。ねえ、これ。ホイールもやばいし。これね。これやばくない、ここ。どこ？うわー、金が好き、俺で。さあ、チェーン洗浄、ここでラストかな。よし、チェーン洗浄終わりで、ここから洗車っすね。このね、まずテープでね、穴という穴を塞いでいくんですよね。はい、お願いします。穴という穴を塞がないと水入っちゃうんでね。はい、ってことでまずこちらのビニールテープでね、塞いでいきましょう。マフラーもね、結構水入っちゃうと危ないんで、マフラーの前に、おい、いや、穴あったから、穴あったからよ。穴だけど、穴あるだけど、やめてもらえますか。ね、本当にやめてくれ。お前、だから、俺は穴あるだって。穴るは穴だけど。穴は穴だけど。しっかり水入んないんだけど。穴るは少々と痛いから、俺。まあ、あと穴はもう全部塞がって、鍵穴もやって、鍵穴やってる？やってますね。やってる、オッケー、よし、やろう。はい。洗車でございます。アーム洗車。これバイクのいいところは、友達と来たら2台2人で割り勘にしてもね、2台とも行けちゃうっていうところがいいです。間に合うね、うん、全然間に合う、全然行けちゃう、うん、全然行けちゃうんだよね。うん、キャップ洗浄の力見せてあげてくださいよ。ストあ、スタート、面白いじゃないですか。すいません、あ、始まったやっぱ高圧洗浄はいいわ。ああ、いいね、綺麗になるわ。高圧洗浄いいね。うん、やっぱ高圧洗浄ってやっぱいい、綺麗になるね。うん、もっとなんか全体的にやってあげた方がいいんじゃない。あ、うん、全体的にやって、うん、そっちも やってた方がいいっしょ。そうだね。ZRX も綺麗になってんじゃん。ね、頼むよ。ホイールガンガンに綺麗にしてくれ。あ、タンクもやった方がいい。うん、お願い、タンクも
よろしく。オッケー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 。ちゃんとやっぱ濡らすことが大事だからね。いや、だんだん大丈夫。大丈夫大丈夫。もっともっとガンガンにかけてあげてよ。デタレクトも喜んでるか。頼むよ、もっと。オッケーオッケーオッケー。よしよしよし。おい！おい！おい！絶対嫌だよ！いやいや、なんでそこにいんの？なんでそこにいんの？なんでそこにいんの？もう俺悪いみたいな。じゃあこれ、お前、次お前が持ってみろよ。ちょっと防水でよかったわ、ほんとに。いや俺ね、ちょっとね、こういうの得意だからさ。じゃあ俺のバリアスの方もうちょいかけて。あ、ごめんね、左側全然やってなかった。やってやってやって、全然。取れてなかったわ。おい、どっから？わかんねえ。よし、じゃあ今からね、泡ぶっかけましたんで、これでねゴシゴシしてくる。いつもありがとね、バリウスちゃん。いつもありがとね、ゼッタちゃん。いつもありがとね、俺の可愛いゼッタラちゃん。俺の可愛いバリウスちゃん、もうね嬉しいっつってる。いや、日差しが強いからさ、乾くね。乾く。やばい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 、日差し強すぎ。あー、やばい、 iPhone のケーブル普通に水に濡らしちゃった。まあいいや。やばいやばいやばい、まあ大丈夫、アプリだから。よっしゃ、流そう流そう。勘弁してくれよ。勘弁してくれ。あんま高圧洗浄はね、あの塗装に良くないからね、やんない方がいいんだけどね、本来なら。痛いよ。だから、こうかけるのがいいんだよね。オッケー、バリアスもオッケー。オッケー、じゃあゼットンちゃん、いけー。プリプリー、プリプリー。お前、かかっとるんやて。あ、そうそう、ごめん。いや、お前、俺のバイクにめちゃめちゃかけるやん、こうだ。めちゃめちゃかける。ごめん、お前、やめろ、やめろ。ほんと、俺無意識だからさ、天然なんだよ。頼むで、ほんまに。いやー、気持ちいい。気持ちいいんじゃない、そんぐらいなら。あ、気持ちいい気持ちいい。ただ GoPro が。俺のヒールフォーちゃん、かなりとんでもない使われ方してるって。確実に全世界のヒールフォーで一番もう一番レート高いよ。そう、土着層に使われてるヒールフォーだと思う、俺のヒールフォー。皆さんご存知なかったかもしれないですけど、このゼットラちゃんはメスですよ。道理でこいつ結構ガバマンだな、ここな。やめなさい、やめなさい、悪く言うの。もう許さないから。この間お前ん家の前通ったらさ、お前、ゼットラちゃんのマフラーにチンポコはめとったやん。あれ、そういうことだったの。やっぱそういうことだったの。それ今日言わんでって言ったのに。お前、まあ、俺見ちゃったから。言わないでって言ったのに、それ。朝約束したじゃん。本当にあの時のことは言わないでって。俺の中湯くんはこいつですね。ハードタイプです。チンカスみたいな、これ固まるのなんなん、ほんまに。なんかこう見ててくださいね、ほら、チンカスみたいな。チンカスジュクジュクしとるんやけど。よいしょ、オッケー、注油完了。いや、洗車完了ですね。俺さ、やっと汗だくになりながら、やっと疲れたー。汗だく洗車気持ちいい。汗だく洗車気持ちいい。汗か水かだよね。そう、汗か水か。やっぱ綺麗になった車両に乗ると気持ちいいわ。てことでね、超スーパー破天荒戦車でした。ありがとう、ありがとうございました。どうもご視聴ありがとうございました。